今回はセミナーの台本作りのポイントについてお伝えします。最近ではセミナーを主体にお客さんを獲得するという流れが増えてきていますよね。でその際にセミナー資料を準備すると思います。多くの場合パワーポイントとかキーノートとかでスライド資料を作って、それでプレゼンテーションセミナーをするという形ですよね。で基本的にはそのセミナースライドを淡々と話していくっていうだけでもいいんですけども、台本っていうものも必要になってくるわけです。セミナーのスライド自体に情報を詰め込みすぎてしまうとですね、やっぱり分かりにくくなっちゃうんですね。である程度やっぱり口からの情報っていうのも必要になってきます。でその時にやっぱ台本って必要なんですね。でその台本っていうものを作る時のポイントを今回お話しするんですけども、ズバリこれは何かっていうと、会話ってものを意識してみてください。落語をイメージしてもらうと分かりやすいですね。A さん B さんがいて、A さんがあなただとして、で B さんがお客さんですね。このやり取りをしっかり伝えるということですね。で基本的にセミナーとかで話すのって事例なんかも多いと思うんですよ。例えばこういう人がこうなれました、できない人ができるようになりましたってことを話すと思うんですけども、その時も単にこういう人がこうなれたんですよって話すだけではなくて、 A さん B さんという登場人物をつけてですね、会話というものを通してそれを伝えるという方がやっぱりイメージしやすいし、何よりもリアリティがあるんですね。で私たちもネット集客の実践方法というテーマでセミナーをやって、それをお伝えしてるんですけども、でその中でやっぱ事例って出てくるわけですよ。こういう人がこうなれました。例えばネット集客ができなかった人ができるようになりましたとかっていう事例で出てくるんですけども、それだけで伝えるとやっぱつまらないし、イメージ湧かないんですね。なので必ずセリフとかやり取りっていうのを会話ベースでお伝えしています。単にネット集客できない人ができるようになったんですねって伝えるのもいいんですけども、会話の要素をちょっと入れていきます。例えば、いやーこの早さんブログ毎日キーワード設定して書いてるんだけど、一向に集客つながんなくてもう2年経つんですよ。あ、2年もやってるんですか。それすごいですね。ブログ以外に他に何やってるんですか。いや Facebook とかやってるんだけど、いいねとかつくんだけども、その先がいかないんですよね。いやそれめっちゃ何それ虚しくなりますよね。じゃあなんで多分できてないかっていうのをちょっとね、一緒に考えていきましょうよっていうふうにですね、こんな会話、簡単な会話ですけども、こういうことを入れていくんですね。でその会話っていうものの中に実は自社の強みとか、こういう形でサポートしてくれるんだとか、こういうことを教えてくれるんだとかね、そういうふうなことが散りばめられるんです。なのでセミナーをやる際には淡々と話すでもいいんですが、例えば事例なんかを使う時には会話形式、落語のような会話形式を取り入れることをお勧めします。その方がやっぱりイメージが湧きやすいんですね。ぜひ参考にしてみてください。ということで今回はセミナーの台本作りのコツっていうことをね、お伝えしました。また次の動画でお会いしましょう。それでは。